こんにちは、月です。今日もご視聴くださいました本当にありがとうございます。はい、今日はですね、杉並木のとこにやってきております。前々回ですね、白の木切ってっていうのをしていきましたけど、もう一本切りたいと思います。ちっちゃいの、中くらいの、大きいのっていう風にね、3本あったんですけど、ちっちゃいのはね、無事切ることができました。で、中くらいのやつはね、今日切ろうと思うんですけど、ちょっと足場がね、ちょうど斜めの、もう崖みたいな、崖じゃないんだけど、これね、ずるずるずるっと落ちていくようなとこに生えてます。だからね、少しね、畑側に、その崖側にこう倒れてるんですよね。どうやって切ろうかなと思って、でしかもヘルメットをですね、草刈りして洗ってしまって、ないの、楽しさのあった、楽しさのヘルメットをかぶろう、ね、ちょっともうちょっとでも安全対策してやりたいと思います。まぁ、ちょっとね、ロープでと思ったけど、ロープ持ってきちょらんから、まあ、どげんやろか、ちょっとね、刃を入れてみてかな、どんな感じかやってみようと思います。まあ、危ねえと思ったらすぐやめます。もう楽しいさーってやってね、やってーってしてもらいます。ちょっと待って、今日も白の木切り頑張っていきたいと思います。頑張ります。はい、ここね、この杉の木の間に2本見えてますね。こうね、こっちに行くとね、逆光になっちゃうから見えないなね。はい、ここやね、ここも行ったところ。で、ここからね、ズドンと下にも落ちてってます。だからね、下に降りれないのね。だからもうちょっと高い位置で切らないといけないかなと思うんですが、こっちの木ね、こっちが一番大きいやつです。ちょっと見えにくいから、はい、わかるかな、ここにね、2本、ちょうど杉の木に隠れるね。あー、見えたね。これね、こっちを切ります。これは大きいから、まだちょっと私には切り切らんかなっていうところなので、こっちね。で、こっち側がほら、もう下ずるずるずるっと落ちていくような感じ。まあ、別に、ね、落ちてしまってもなんちゅうことは問題はないんですよ。畑の方にもね、今植えてあるけど、こっちの端の方には何も植わってないので、いつもね、この辺はね、植えてないから、まあね、大丈夫っちゃ大丈夫なんですけど、誰かに迷惑かけるとかは全然ないんですけど、その後の処理ですよね。引き上げて、で細かくしてっていう、片付けするときにちょっと取り上げるのがね、大変になっちゃうので、できれば向こうに倒したいです。まあ、だから私にできるかな、やっぱロープ持ってきた方がいいかな。まあ、どうじゃろう、まあ、一回ちょっと川だけ入ってみましょうかね。出た。で、この繊維がね、噛んじゃうので繊維を剥ぎました。ちょうどここやったら地肌が見えてる。それこそね、この前動画アップした後にね、なんか白製品はやっぱ高価ですって、月さんなんか作ってみませんかってコメントくださった方がいて、私はね、やっぱり、ね、もっと不器用なのか器用なのか分かんないけど、なかなかね、仕切らんの上手に仕切らん。でね、いろんなどんなのがあるちゃろうと思って、やっぱほうきが一番有名ですよね。あとたわしとか、生えたたき、葉っぱとかで、葉っぱを編んでかごにしたりとかっていう方もいらっしゃったし、あとね、シュロ縄っていう縄をつく、こうね、寄ってこうしてね、30キロの米袋がね持ち上がる動画とか見たけど、すげーと思ってこの繊維すげーと思って。だからね、10本ぐらいずつなんかこうよ、ま、なんかね、束にして、これね、こうってつなげて、上手なと思って仕切らん、私には仕切らんと思って。でもするんやったら縄いいなと思ったねえ、あんなこんなしてくるくるってするだけに見えるけど、まあ、そのね、あれがあるっちゃろっけ、技術があるんでしょうけど、くるくるってしてね、30キロの米がこうやって持ち上がるってすごくないと思ってちゅうことで、じゃあとりあえず私にはようなかなかせんけども、とりあえず切っていきたいと思います。ヘルメットかぶっていこうかね。
じゃない。めちゃ上手に切れた。見ました？めっちゃ上手じゃなかった？すごくない？いや、あのね、軽い、本当に。なんかね、割とコントロールしやすいです。まあ、これ自体がね、そんなに大きさがないっていうのもあると思うんですけど、言っても私の身長よりも高いからね。すごいね。まあ、もうでかいけど、意外とでかいんだけどね。あのね、ここからここまで、それ以外に枝が出てないっていうのも大きいですね。なんかね、重さ的にはだからこっからここの幹の部分だけの重さになるので、まあね、手でグッと押せば、あのこっちに倒したいよっていうふうにね、グーッと押していけばちゃんと倒れてくれる。体軽いからいいわ。いやー、すごいよ、綺麗に切れたよ。いいね、いいね。繊維も噛まないように周りを剥いとったからね。よいしょ。ほら、手前の切り口の方も綺麗に切れました。いや、よかった。あっち倒れたなと思ってたけどね。本当はね、なレシプロ的にはこっちからこうね、私右利きだからこう切りたいんだけど、こう切ると向こうに倒れちゃうから、こっちから刃を入れました。で、手でぐーっとちょっと力をかけてね、楽しんさんが竹を切る時の要領で手をぐーっと手で押してあげる感じで切ってみた。いいんじゃない？言うてもこんなでかいからね。今から解体していきますけど、楽しいさんが切ったやつね、これも一緒に解体しましょう。いや、でかー、これ重っ。重っ。これはあー、ダメだ、絡まっちゃう。わかんない、取り出した方がいいな。いや、本当海はやっぱサイズがちっちゃいからっていうだけなのかな。これは重かった。じゃあ先にこっちやるか、こっちやるかね。もうちょっと楽やな。とレシプロを入れるとこだけ置いてみようかな。今日はかな、サイズが大きいから巻いてる革の繊維の枚数も多いのかな。昨日はね、こうザッザッザッって上から順番にこうカバーをね通せばする、なんとか引っかかりながらもね、ザッザッザッって下までこうベロって広がっていったんですけどね、全然引っ掛けたらもう絡まりあって、ここから下に行かん。あ
やっぱちっちゃかったっていうのがあるんだと思う。枚数が少ないんだろうね、巻いてたのがね。一回ちょっと切ってみよう。はい、ここはね上手に向けなかったんだけど、ちょうどこのなんていうの、枝みたいな、この ここから繊維がぶわーって広がってるんですけど、ここのね葉っぱのなんか葉脈みたいな、一番太い葉脈みたいな部分のとこ、なんていうのか知らないけど、これをね本当はこうベリーって剥いて根元を一周カッターできるとベロって綺麗に剥がれるらしいんですけど、そこまでいかん、見えんだよ。ここから切ったらどうかなと思って、この上からね、 できるだけこの下の方に狙って切ってみよう。見えるかな。切れたね。わあすごい、綺麗に巻いちょるわ。こんな感じね、皮がこんだけ巻いちょるわ。ここのとこね、この硬い葉脈みたいな部分ね、ここにしっかり最初に当てれたので、最初からねここのこういう繊維のところに刃を当ててると、あのレシプロノコギリの刃がねこの隙間にザクッとして、こう揺れてるだけになっちゃうけど、ここに入れられたからね、その後はしっかり噛んでくれた。めっちゃスパンチ切れた。元のとこもちょっとどげんじゃろかねうまく切れるかわからんけど、やってみよう。いけるわ。ほら、そら軽いわな。重かったんだけど、私でもね、持てるっていうのはこれが秘密やね。周りの繊維の方が分厚くて、中の芯はこんだけしかないんだ。よいしょ。たまず切り終わったね。じゃあ先切ったやつ、解体していこうかね。
たまぎりできた。毛が巻いちゃったけど、一応ね、外の歯を一発目で噛みやすくするための皮むきだけして、あとはそのまま歯入れることができたので、ガタガタねえな、綺麗に巻いちゃうわ。こんなに巻いてんの、こんな感じね。じゃあこれを一輪車積んで、この間整備したあの杉の木の間に持っていこうかね。ねんつる分かれちゃうかね。のとこにね、いっぱい絡まってましたけど、太いの切ったんだけど、やっぱどっかつながっちゃうね。わー悔しい、これが全部シュナーってなっちゃうなーって思ったっちゃうけど、見て、青々してるそう、悔しい。あーだよ、しょうがねえな。だから多分ね、こう下の方からも切らんな。ほら、どうしても届かんわ。はい、ちょっと待って、今日も白の木を切っていく作業をしていきました。残り1本です。さすがにあの最後の1本はねちょっと大きすぎるし、あと立地がね初心者ってあの主婦に倒せるレベルじゃない気がするあのちょっとやっぱ畑側ね、あの崖側にバタンって倒れそうやし、ただ手でこう押したいけど、今日みたいねサイズ的に押してどうこうなる大きさじゃないかも。楽しんさんが倒してたやつね、ちょっと大きかったですので、こう手で引っ張ってっていうだけでも結構力使いました。やっぱ重たかった。あの先端の方はね、こう毛がいっぱい、繊維がいっぱい巻いて、中の下この細かったから、割とねあの大きさでも動かせたっていう方がすごいよね。だからね、基本普通の木は枝がついてましたよね。だから見た感じちっちゃいなと思って倒すけど、水分もギュギュ詰まっちゃうかい重いのね。こんな重かった、してこんなでかかったみたいな、倒したらびっくりするサイズ感になるから、白の木はね、まだ枝がない分で、周りが葉がいっぱい巻いてるから芯はそんなにないっていうところでね、なんとか切ることができたけど、他の木とかはね、さっきと同じぐらいの、あの今日切った修羅の木と同じぐらいのサイズだったし、切り切らんとも、普通の臓器とかね、杉の木みたいなのがこう入っちゃっても絶対無理危ない。だから多分そんな感じ、ちょっと重さ的にはいけるかもしれんけど、場所も悪いし、ちょっとサイズがね大きいから、ちょっと手で持った時に押した時にどうなるか分かんない。自分の方に倒れてきて怪我でもしたらね大変なので、しま
ません。ということで今日はこれで終わりにしたいと思います。無事怪我なく安全に倒すことができました。最後までありがとうございました。また明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。無事残り1本となりましたね。あーいいねいいね。こんな感じ。あ、こう見ると太さ的にはこれが一番ちっちゃいね。これがその前に一番最初に私が切った一番小さい背丈のやつ、これが中サイズで今日切ったやつですけど、比べるとこっちの方がね、幹の太さは太いわ。なんでこう比べたら楽しさのもっと太かったじゃん。やっぱでけえわ。ほら、空を見はな、ち乗るとやっぱこれだ。ちょっと無理やね。でもすごいよ、ほら抜けてるよ、景色が抜けてるよ、向こうが。こっちから見ても残り1本になった。どんどんなくなるよ。すっきりしてくるわ。はい、お疲れ様でした。